目の前を電車が駆け抜けてゆく。思い出が風に巻き込まれる。思いもよらぬ速さで次々と電車が駆け抜けてゆく。ここは開かずの踏切。踏切の向こうに恋人がいる。あったかいご飯の匂いがする。吹きこぼれてもいいけど食事の時間は延ばしてほしい。ここは開かずの踏切。電車は行く先を隠しているし、僕には調べる余裕もない。子供は踏切の向こうとこっちとでキャッチボールをしてる。ここは開かずの踏切。相変わらず僕は待っている。踏切が開くのを待っている。ごく彩色の彩りの次々と電車が走ってゆく。ここは開かずの